ちなみにゆえもまだワンタッチだよ。ゆえちゃんもやってるんだ。うん、だってゆえも字下手っぴだから。それでパパのパソコン借りて練習してるんだ。まだ始めたばっかだけどね。ゆえちゃん、ともやは世界史のノートを借りたいらしいんだ。だけどゆえちゃんの字が解読不能だったら書き写すことができない。だからそれをぜひ確かめたいんだと。じゃあ絶対バカにしない。わかった。でも本当にちょっとだけだよ。確かに3と言われればそう見えなくもないけど。こういうシンくんだってこれじゃ文字とは言えないよ。Thank you.
静かにしていただけますか。図書室は静かに読書をする場所です。それでしたら奥に机がありますので、そちらへどうぞ。ごめんよ、トモヤ。許してくれよ。ラーメン一杯で勘弁してくれよ。申し訳ありませんでした、トモヤ様。私は一生トモヤ様の下僕でございます。煮るなり焼くなり売り飛ばすなり、なんなりとお好きになさってくださいませ。Thank you.
誰だかわかる？ブー、はずれー。あ、なんでわかったの？そっか。あー、そうそう、あのね、ゆえ、教室に英語の教科書を忘れてきちゃって、それで今から学校に取りに行かなきゃならないんだけど、それでね、きっとともちゃんのことだから、ゆえみたいに何か置き忘れてきちゃってるんじゃないかな、なんて思ったの。何も言わないとこ見ると図星でしょ、やっぱり。え？なんでゆえがともちゃんの忘れ物取ってこなきゃならないのよ。違うよ、もしともちゃんも何か忘れてるんだとしたら、一緒に取りに行かないかなと思って、それで電話したんだもん。ほいじゃあ15分後に駅の改札に集合ね。じゃあね。さっきからずっとため息ばっかだね。それは…好きじゃないよ。当たらずしも遠からずって感じかな。ずらかるって別にやましいことしてるわけじゃないんだから。ところでともちゃん、この山積みされた本だけど、どうやって持って帰るつもり？バッグとか持ってきてないよね。どうするの？どっかから紐かなんか見つけてきて弱く？
まさかゴミ箱抱えて帰るつもりじゃないよね。それで電車に乗るんだよね。恥ずかしくないの？っていうか、ゆえが恥ずかしいよ。そうかな。ジュエルチョコのおまけ、捨てるのもなんだから取っといたの。でもともちゃんのその理論によると、こんなのだって大事、自然と価値があるもののように見えてきちゃうんだよね。ほーらね。思っただけでその通りになるんだったら、誰も苦労なんかしないもん。思っただけでその通りになるんだったら、いただいちゃおっかな。わーい、ニンニン猫ぴょーん。あ、なんでそういうこと言うの。これは妊娠してるからだって前に教えてあげたじゃない。本当だ。ぷいぷい、ぷいぷい、ぷいぷい、ぷいぷい。別にそういう意味でつけたんじゃないよ。おまじない、知らないの？そっか、知らないんだ。じゃあ教えてあげるね。要するにこれは縁結びのおまじないなの。縁をつなげるっていうところから生まれたんだって。でもね、犬の首輪じゃダメなんだよ。猫じゃなきゃ効果がないんだもん。ほら、昔から猫っていうのは霊力の強い動物だとされてるじゃない。
なの。例えば商売繁盛を祈願するときは招き猫を置いたりするでしょう。逆に悪い方の例では化け猫とか猫股とかって昔話も結構たくさんあるよね。ということで、猫の首輪に輪っかをつけると良縁に恵まれるんだって。納得？なんで？誰と？オツ猫？違うってば、ともちゃん。おまじないはこの子にかけたわけじゃなくて、ゆえにかけたんだよ。だって昔の日本には指輪をはめる習慣なんてなかったもんね。確か古銭とか使ってたような気がするけど。聞くといいね、おまじない。確かにそうかもね。ともちゃんもこれでバッチリだね。大丈夫だと思うけど、英語の教科書も取ってこれたしね。チリ？あれはもう完璧だよ。だってあれって1学期に配られたプリントさえ暗記してればいいんだもん。楽勝楽勝。もう全部丸暗記しちゃったもんね。だってもう必要ないから捨てちゃったもん。ねえ、もういい加減諦めようよ。だからゆえが暗記したのを全部教えてあげるってば。それって勝手にともちゃんが思ってるだけでしょ。向こうは全然そんなこと意識してないと思うよ。だいたいこんな時間まで外をうろついてるわけないじゃない。絶対もう家に帰ってると思う。あー、ほら見て見て、あそこ、あの噴水の向こう側、猫がいるでしょ。
ともちゃん、ダメだよ、急に駆け出しちゃ。待ってよ、と